こんばんは。私の名前はドナポラメスティと申します。どなと呼ばれています。1番、日本にいるとき、どんな仕事をやりたいですか？農業の仕事をやりたいです。私はよく漁師の畑で手伝っていますから、農業の経験があります。だから農業の仕事をやりたいです。漁師の畑に行ったら、まず、ほうれん草を植えて、水をやって、肥料をあげて、ほうれん草を収穫します。2番、包丁を使ったことがありますか？はい、包丁を使ったことがあります。使っている手はどっちですか？包丁を使うとき、右手で使います。3番、尊敬する人は誰ですか？旦那さんです。学校代を払って、いつも娘をお世話になって、私に頑張ってあげて、だから旦那さんに尊敬します。4番、1ヶ月にいくらくらい給料が欲しいですか？15万円くらい給料が欲しいです。どうやって使いますか？ 5 万円は漁師に送って、5万円は貯金して、残ったお金は日本で生活に使います。貯まったお金はどうしますか？インドネシアに帰ったら畑を買ってほうれん草の農家に続けたいと思っています。5年間になったらどうしますか？特定1号を終わってから特定技能2号を取りたいと思っています。5番、住んでいるところおすすめ場所がありますか？はい、あります。コトロダムです。コトロダムで景色を見ながら自転車になるとか、ジョギングをするとか、スリスリなどができます。6番、日本に困ったらどうしますか？例えば道で困ったら、日本人または周り人に聞きます。それに仕事で困ったら先輩に聞きます。7番、専門学校でどんなことを勉強していますか？社会を勉強しています。社会の中で地理とか歴史とか経済などがあります。8番、外国人と仲良くできますか？はい、外国人と仲良くできます。9番、怒ったことがありますか？はい、あります。仕事の時、邪魔することをもらったらちょっと怒ります。何と言われましたか？仕事の時、邪魔さないでくださいと言われました。10番、もしあなたの友達、夜の時、病気になったあなたはどうしますか？社様に報告して、病院に連れて行きます。もしあなたの友達、田んぼでタバコを吸います。あなたはどうしますか？教えて、ここに吸わないでくださいと言いました。もしあなたの友達、アパートで2人いやす。1人は掃除しないです。あなたはどうしますか？掃除のスケジュールを相談して、友達に掃除してくださいと言いました。もしあなたの友達、仕事のやり方が忘れてしまいました。あなたはどうしますか？自分の仕事を止めて、友達にちゃんと教えます。もしあなたの友達から他の会社を誘われたら、あなたはどうしますか？いえ、しません。私は会社の契約がありますから、契約を守らなければなりませんと言われました。はい、以上です。どうもありがとうございます。よろしくお願いします。失礼します。